はい、おはようございます、はい、おはようございます。月夜坂です。はい、影山、はい、です。今日は、12月31日、大晦日。はい、大晦日です。はい、ここは菅平高原スキー場です。はい、今ねリフト待ちでまだちょっと動いてないので、ちょっと会話をしてみたいと思います。こんな感じで今日はちょっと雪降ってますね。雪降ってますね、うん、久々に降ってきたんじゃないですか。そう。え、健吾くんは今日で、今日の午前中滑って帰ります。影山家族は、3日まで滑って、3日まで滑って帰る、帰ります。いっぱい練習できる、ね、いっぱい練習します。そして今年もウェアお揃いです、うん、さあ最終日ですけども、最終日ちょっと菅平での滑ってる様子を今回の動画で流したいと思いますので、 はい、それでは本編スタート。前後内側もう少し上に引き上げる動き欲しいな。ここで角決めに行かない方がいいと思う。あ、最初の方取れなかった、ごめん。もっと低い姿勢、ここでもっと低く、こっち側甘い、こっち側入ってくるけど、こっち側甘い。順はありだけど、そう、縦に落ちてくる。山回りが浅いよね。回ってくるのもうちょっと待ってあげていいかな。スキーが二人一緒。ちょっと足の振り少なくなっちゃったかな。横返りの振り出し方が。お、引っかかってるね、引っかかってるね。こういう時はさ、もう最初からさフルカービングさせてこないとやりづらいよ。雪になると大体で、こういう時はねもう諦めてね、ずらそうとかしない。そう、フルカービングするつもりで来た方が安全。さあ1個後ろにして、自分は大変そうだけど動き出るね、この方が。入ってくるの遅くなるからちょっと怖くなる、なくなるんじゃないかな。噛んで内側切り上がってくる。出ちゃうからトイレ行ってくる。はい。これでちょっともう少し頭の欲求を抑えられるといいね。ちょっと雪が足出しづらい雪になってきたね。時折ちょっと倒れてるっちゃ倒れてる。体格大きいっていうか、足の位置が横にかなり動くようになったかな。うん、シルエット出るね、この方が全然。そして安心して乗って、日の出、距離が短いから厳しいやつ。このぐらいの斜面だったらもっとクイックに回してくるといいんじゃないかな。こうのまったり回してくるんじゃなくて、
一番深いね。ある意味それをスピード上げてやる。そのぐらいの子もうちょっと山回り浅くなっちゃうかな。しっかり山回り深い状態でテンポ速く回してる。そうそう、それでもっとエッジング短くかけたらすぐ抜く。そうそう、そうそうそう、かけたらすぐ次、かけたらすぐ次で回し続ける、うん、いいじゃんいいじゃん。そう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 、それのもっと足の曲げん伸ばしを強化して、そうそうそう、内側使い方うまい、前に抜けてくる。そうそう、いいじゃん、いいじゃない。それでもっと足伸びるところが出てくると最高だね。そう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 、すぐ抜けてくる。そう、踏んだらやめる、踏んだらやめる。やめるときにちょっと腰浮いて止まる瞬間あるから、そこもったいないからもう内側入っちゃう。そのぐらいしっかり回してきて、さらに前に抜けてくるといいね。そう、踏み行くそこで今ちょっとスキーをこう横に振り出してひねり入れちゃってるけど、ここで入れない、縦に落ちる。そう、今のターンはいい。そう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 、そうそう、しっかり低いところも出す。低いところと高いところ下の方に行くとだんだん低いポジション取らなくても降りてこれちゃうんだけど、演技で低いポジション取る。組調子いいね、本当にロングもショートもうまいじゃん。これでもうちょっと組も低い姿勢入れるといいな、もうちょっと。そうするともっとペコンペコン跳ねてくると思うんだけど、その跳ねてきた状態でいいから、低い姿勢に入れれば入れるほど手ね上がると思っていいよ。そう、今みたいに食らう時ぐらい膝曲げていい。キーアサカ菅平高原ラストラン。お、ちょっと、お、危ない。そしてトップがちょっと動かない。ニョロニョロ。イエーイ。その申し訳なさそうな顔。結局みんな真ん中寄りを攻めてくる。組こういうところ上手くなったな。まあ、ポジションいいからやっぱり。うん。落ちてくる下が。食らってもそのまま前に抜ける。ね。うまい。はいはい。ああ、問題の。これかな。柔らかく。あ、ボコボコライン。柔らかく。もうちょっと膝抱える、深く深く抱えればすぐ次足出しやすくなるから。あ、逃げたよ。お、あれ気合が入ってますよ。お、もう誰もいない。来た。
おっと一礼はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうケンちゃん、どうヒロちゃん、すがないな。練習今日で終わっちゃったね。終わっちゃったね。僕は帰ります。僕はね、まだ3日まで、3日までいる、3日まで残ります。羨ましいぜ。さあ、最後のラン、泣きの一本入っちゃったけど、泣きの一本入っちゃったけど、見たらさ、泣きの一本の方がまだ良かった。あ、そうとりあえず僕は、そう、鳥取に帰ります。じゃあ、気をつけて。はい、次は大山でお会いしましょう。しょう。それではまた、バイバイ。バイバイ。